こんにちは、 NCK です。ここは茨城県水戸市 JR 水戸駅です。今日は友人の益子くんと一緒に茨城大学の学食を食べ、茨城県が誇るコーヒーショップサザコーヒーでお茶をしに行きます。サザコーヒーは茨城大学内に設置されています。今 JR 東日本常磐線普通電車を降り、改札から水戸駅北口へ向かっているところです。あ、なんかいるぞ。これは何だろうか。開運や、開運。開運の星占いなんだけど、星占いやっとるぜ。いや、だめ、こっちなんだよ、まずはこっち。じゃあバス停に向かうとしよう。バスの時間は一体何時なんや。知らないだと。とりあえず7番線に行けばいいかな。7番線、7番バス停一体。さて、今からジュースを飲むからな。サンペリチーノのブラッドオレンジだな。よし、いただきます。はい、熱っ。香りがね、もう素晴らしくてね、好きなんだよね。動力な。あのバスに乗らなきゃいけないのに。おい、何やってんだ。20分待つとこ。急いで飲めば間に合うのでは。いや、早く飲め。これ入ったらもう一回ダメや。あ、諦め。ありがとうございました。ふう。バスは行ってしまった。茨城大学は一体どこだと言うんだ。それはな、ここを、おっと、行くぞ。ようこそ茨城県のど真ん中へ。どこからも遠いからな、ど真ん中っていうことは。茨城県の一大観光地ですな。ああ。ササコーヒーで休んでいるぞ。まあいいだろう。まあでも、ここね。やってるか分かんないけどな、今日。確かに。学食は？ここ。まあやってるかどうかは、コストも確認しててくるや。ああ、いい。じゃあな。サザコーヒーはおろか、学食もやってませんでした。なんならやってるって言うんだよ。汚い水で、宮川大輔風に言うと死んだ水なんだから。ティッシュ口を動かしてしまったら口を動かしてや。いや違う、メンバーね。違うって。ただ青春は待ってくれないぜ。